おはようございます。今週も人間をやります。おはようございますとは言ったものの、やるべきことをやってたんで、もう夕方なんですよね。夏の間は肉をすぐに冷凍しないとほんまにすぐダメになりますね。消費期限とか関係ないもん。鶏肉とかほんまにすぐ傷む。今日は牛肉の冷しゃぶ作りたいと思います。ちょっとお湯の温度低すぎたか。冷凍庫で10分だけ冷やします。今日はかなり早めの晩ご飯です。めっちゃうまそうです。最近このごまだれにハマってて、いつも作ってるんですけど、今回初めてすりごま入れてみました。てか絶対すりごま入れた方がいいわ。だってごまだれやもん。なんで今まで入れてなかったんって感じですよね。これ入れた方が絶対うまい。入れてなくてもかなりうまかったけど。手上げレッタッキャース。いやほんまにこのドレッシングがうますぎる。この夏ほんまに毎日冷しゃぶでいいわ。そしたら最後に米食べます。おはようございます。めっちゃ寝た。暑っ。荷物届いてたんで開封します。はい、こちら Amazon の欲しいものリストからオリーブオイルを送っていただきました。送っていただきありがとうございます。そしたら今から1時間ぐらいシンプソンズ見るか。昼ご飯食べてからスケボーしに行きます。そしたら今からスケボーしに行きたいと思います。今ぐらいの時間から行くと昼ご飯食べてから行けるし、であと帰ってきてから風呂入るのにもちょうどいい時間なんですよね。早く行って3時とかに帰ってきても風呂入るのにはちょっと早すぎるんですよね。やけど汗だくになった後やからやっぱすぐ風呂入りたいんで、そうなってくると夕方ぐらいに帰ってくる方がいいんですよね。いやーこのセミの鳴き声といい、夏ですね。夏休みに入ったんで小学生がめっちゃ多いかもしれないですね。やっぱりねめっちゃ人多いです。めっちゃよかった。帰ります。今日は箕面のスケートパークで会ったことある2人がおって、この前も紫パークで会ったんですけど、今日もまた会いました。で結構教えてもらったんでね、今日はかなり来てよかったです。ただ夏休みっていうのもあってね、小学生と中学生がびっくりするぐらい多くて、僕多分1人やったら帰ってましたね。僕の YouTube 見たっていう小学生もね2人いてびっくりしました。てか小中学生みんなうますぎ。普段平日にいる大人たちより正直小中学生の方がうまいもん。今日は鶏ガラスープの素と生姜を入れて豚肉を茹でます。でここに卵入れます。中華スープ完成です。晩ご飯です。今日は色鮮やかですね。スープかなりあっさりですね。鶏ガラスープの素が足りなかったんですよ。水菜がめっちゃうまいですね。おはようございます。今から作業します。昼ご飯です。
今日は髪切りに行った後に心斎橋のスケボーのスクールに行きたいと思います。で教育スクールはねマンツーマンじゃなくて複数人で受けるスクールなんですよ。で今んとこね僕含めて8人もいるみたいです。結構多いですよね。もちろん教えてもらうっていうことに関してはマンツーマンの方が絶対いいんですけど、スケボー仲間とかできたらいいなと思って今回は複数人のスクールに行ってみます。よかったら毎回行こうかなと思ってて、もちろんマンツーマンのスクールにも行こうかなと思ってるんですけど、とりあえずね8月が終わるまでは紫パーク人が多すぎて基礎練習とか全然できないんで、だから紫パークに行く回数減らしてこの夏は毎週スクール行こうかなと思います。てか僕昨日思ったんですよ。一人で3時間とか4時間練習するよりも上手い人に1時間教えてもらいながら練習した方が絶対上手くなるんですよね。だってその都度修正してもらえるわけやし、だからしばらくの間は一人で練習するときはスクールとかで新しく教えてもらったことを反復練習しようかなと思います。ちょっとこの方向で行くわ。いや昨日ねほんまにね小学生たちがねめっちゃ上手かったんですよ。多分みんなスクール行ってるからやと思うんですけど、ほんまになんか動きに無駄がないというか変な癖とか全然ないんですよね。でもやっぱりね一人でやってると多分変な癖とかつくんで、だからそういうのを見てるとやっぱ初心者の間ってほんま基本的に教えてもらった方がいいなってめっちゃ思うんですよね。てかやっぱりね教えてもらえる環境ってねほんまにありがたいことやなって思うんですよ。でもそれはね僕もう中学高校の時に経験してて、僕中学高校ってソフトテニス部だったんですよ。で中学の時ってコーチいなかったんですね。だからもう自分たちで練習考えてもう自分たちなりに練習するしかなかったんですよ。多分高槻の中学校ってどこもコーチおらんかったから全体的にレベルかなり低かったんですね。で高槻の大会を勝ち上がるとなんか三島大会って言って、隣の茨城市とか吹田市とかの中学校と試合するんですけど、もうそのね茨城とか吹田の中学校がめっちゃ強かったんですよ。もうなんでこいつらこんな強いねんみたいな感じで思ってたんですけど、やっぱりねほとんどの学校がコーチいたんですよね。でそれがねめっちゃ羨ましかったんですよ。しかも練習環境もねやっぱりなんか茨城とか吹田の方がいいとこ多かった気がする。最近僕万博記念公園いつも行ってるんですけど、モノレールに乗ってる時にね吹田市の古江台中学校っていうのが見えるんですよ。でその中学校の時の大会がその古江台中学校であったんですね。で古江台って公立の中学校やのにテニスコートが6面もあるんですよ。普通ね公立の中学ってだいたいテニスコート2面しかないんですよね。やのに6面もあって、だからそれもねめっちゃ羨ましかったんですよね。その環境をね言い訳にするのは良くないんですけど、やっぱり教えてもらった方が上手くはなりますよね。で僕高校に入ってからはコーチがいる高校だったんですよ。やから当たり前やけど中学校の時よりもかなり上達したんですね。もう正直中学の3年間より高校の1年間の方が上達しましたからね。っていうぐらい教えてもらえるっていうのはほんまにありがたいことなんですよね。っていうのをね僕はもう中学高校の時に思い知ったんで、もうとにかく教えてもらった通りにやろうって心がけてるんですよ。もう自己流はもうとにかく捨てるっていう。梅田に着きました。死ぬほど暑いです。今実は長ズボンを履いてるんですよ。髪切った後着替えます。はい髪切りました。着替えてから心斎橋に移動したいと思います。はい今心斎橋にいるんですけど、今日スクールが6時からなんですよね。で今の時間が4時44分かで、初めて行く場合は20分前に来てくださいって返したんで、あと1時間ぐらいありますね。スクールが6時から8時まであって晩ご飯食べるのちょっと遅くなりそうなんでたこ焼きでも食べるか。甲賀流のたこ焼き買います。はいたこ焼き買いました。ソースマヨネーズ10個入りで600円ですね。というわけでレッタッキャース。やっぱりスケボー前にもう致死量の汗かいてるわ。そしたら2時間スケボーしてきます。はいスクール行って帰ってきました。今日初めて行ったっていうのもあるし人結構多かったんで動画は撮れなかったですね。でスポタカのスクール初めて行ったんですけどめっちゃ楽しかったです。教えてもらうっていうことに関して言うとやっぱマンツーマンの方がいいんですけど、今回教えてもらいたいっていうのもあったんですけど一番はねスケボー仲間が欲しかったんですよね。で早速ねスケボー仲間できました。まずね2週間ぐらい前に紫パークでちょっと喋ったことある人がいたんですよ。であと4月に淀川河川敷で声かけてくれた人もいたんですよね。だから早速ねスケボー仲間2人できました。2人ともねもう LINE 交換してね、多分今後一緒に練習することあると思います。豊中でも結構練習してるって言ってたんで、かなり楽しかったんでスポタカのスクールは今後も行こうかなと思います。というよりはね人とやるのがねかなり楽しいんですよね。で基本的にいつも同じメンバーしかおらんらしくて、あとはほんまに完全に初心者の人がいるぐらいらしいんですよ。
よ。でまあ今日は僕初めて行ったんで、まあ最初は完全に初心者の人と一緒に練習してました。もう途中からはね他の練習してたんですけど、晩ご飯です。実は家を出る前に作っておいたんですよね。おはようございます。なんか珍しく寝つきがめっちゃ悪かったんで寝れたん3時ぐらいでした。昼ご飯です。今から皮膚科に薬もらいに行きたいと思います。最近スケボーする時以外全然外出てないんですよね。だって暑すぎんもん。江坂到着。なんか今日結構風が吹いてて影の中歩いてたら気持ちいいな。久々に業務スーパー来ました。結構遠いんで今の時期なかなか行こうと思わないんですよね。うわ、鶏ガラスープ買いに来たのに売り切れてるやん。1キロのやつしか売ってないわ。さすがに1キロは多すぎるな。今あんまり使わへんしな。今の時期肉買っても家帰ってる途中にめっちゃ痛みそうやねんな。これだけ買います。走ったのにバス乗れんかった。歩いて帰らなあかん。ひまわり発見。いやーいいですね。めっちゃ夏って感じ。晩ご飯は今日も冷しゃぶです。今日の豚肉の仕上がりがなんか微妙ですね。ちょっとお湯の温度高かったんかな。もしくは豚肉自体がちょっと分厚いかもしれないです。というのはね、僕が買ったこの豚肉1パック 350g ぐらいだったんですけど、他のやつは1パック 250g とかやったんですよ。やけど、パッと見同じぐらいで、ということはこれ1枚1枚が分厚いっていうことじゃないですか。だからなんか全然ふわふわ感がないわ。多分薄ければ薄いほどふわふわ感出ると思うんで。おはようございます。結構早くに目覚めました。久々にセブンイレブンのカフェラテ買おう。もう1年以上買ってないと思うわ。カフェラテ340円もしてびっくりしたわ。280円ぐらいじゃなかったっけ。いや300円か。はい、そしたら今日はスケボーのスクール行ってから紫パーク行きたいと思います。電車1本乗り遅れると着くのちょっとギリギリになりますね。約1ヶ月ぶりですね。行ってきます。もうちょいまだ前がついた状態でこういうことです。で早くする後ろ見て一発メイクで今のはで、もう一回行ってはめる、また外す、そうで、もう一回行ってガッチャン、外す、そうむっちゃうまいスクール終わりました。今日もかなり学びがありましたね。これから1ヶ月間毎週通います。昼ご飯アイスだけ食べます。続いてね、今から紫パークへ行きます。紫パークの月間パスの有効期限が今日までなんですよね。夏休みでめっちゃ人多いんで月間パスは買わずにスクール終わった後だけここに来ることにします。帰ります。さすがに腹減ったな。で火曜日に喋った小学生の子が今日もいたんですけど、紫パーク毎日来てるらしいです。いやーそりゃうまくなるよな。すごいな。王将行ってから帰ります。さすがにもうご飯作る元気ないわ。
日はめっちゃスケボーしたんでかなり疲れました。昼の12時から5時ぐらいまでやってましたからね。もちろん休憩もしてたけど、で外で練習するのやっぱめっちゃ暑いんですけど、屋根がついてるなら僕は結構好きですね。というのはね、めっちゃ汗かいたらなんか肌ツヤ良くなるんですよ。ほんまにね、サウナ入った後みたいな感じになる。やからね、かなり気持ちいいんですよね。まあでも今日は紫パークでもめっちゃ汗かいたわ。もう2リットルの水2本飲みましたからね。いやでも今日はかなりいい一日でした。かなり楽しかった。やっぱり僕ね、結局上手くなった時が一番楽しく感じるんですよね。結局やっぱそこやねんな。おはようございます。めっちゃ寝たわ。うわ暑っ。このカーテンちょっと開けただけでめっちゃ暑いもん。今日は今から心斎橋にライブ見に行くんですけど、先週買ったこのナップサック使います。今日はね T シャツ何枚か買うと思うんで、これがあるとかなり便利ですね。で今日ね、かなりバンドの数多くて17バンドも出るんですよね。でそのうち3バンドがアメリカのバンドで、1バンドはオーストラリアのバンドかな。アメリカのバンド2バンドかなり楽しみです。で今日はハードコアバンドのライブに行くんですけど、そういうバンドのメンバーってスケボーやってる人めっちゃ多いんですよ。僕が好きなアメリカのバンドのメンバーとか、もうスケボーやってない人の方が少ないんじゃないかっていうぐらい、もうそのぐらいそういうバンドとスケボーってもう切っても切り離せないような感じなんですよね。もうスケートパークでライブやったりとかもしてるぐらいなんで、やからライブ行って T シャツ買って、その T シャツでスケボーをやるっていう、というわけでね、出発します。心斎橋に着きました。ナップサックは背負った時に背中に当たらへんから、バックパックに比べると厚さはだいぶマシですね。中入ったんですけど、昼ご飯食べたいんで一旦外出てきました。じゃあネギ塩ポン酢いってみます。はい、ありがとうございます。ちょっとステーキください。ライブ終わりました。ご飯食べてから帰ります。久しぶりに中華そば藤井食べようと思って来たら20人ぐらい並んでんねんけど、やばいな、どこも並んでるやん。もう腹減りすぎて何でもいいからびっくりドンキー行きます。おはようございます。かなり楽しかったんですけど、2日連続で長時間外に出てたんでめっちゃ疲れましたね。昨日のライブで T シャツ2枚ゲットしました。デザインも最高です。で昨日行ったようなライブでタオル売ってるバンドって初めて見たんで、タオルも買ってみました。ちょうど2日前にスケボー用のタオルなくしたとこだったんですよね。ちなみにこのバンドのタオルなんですけど、このバンドのメンバーみんなスケボーやってるって言ってましたね。昨日のライブもスケボー仲間が見に来てくれてるって言ってました。いやーもうこんなんね、スケボーの時に着るしかないやんっていうデザインですよ。昼ご飯です。家でご飯食べるのが久しぶりな感じがする。晩ご飯です。最近家でこれしか食べてないな。やっぱりね、今日の豚肉も分厚いんで見た感じふわふわそうなんですけど、噛んだらやっぱりそこまで柔らかくないですね。薄い肉選ばな。
なんでかわからんけど上顎やけどしたみたいになってる。なんかめっちゃ痛い。痛みの感じからしても多分やけどやねんな。いや昼間何も食べてないのにな。はい、というわけでもうあとは風呂入って寝るだけなんでそろそろ終わりたいと思います。今週はスケボー仲間ができて素晴らしい1週間でした。いや実はね昨日も4人でスケボーしませんかって誘われたんですけど、僕ライブの予定あったから行けなかったんですよね。でもまた近いうちにね一緒に練習することあると思います。で僕はマンツーマンで教えてもらってるチクタクスケートもこの1ヶ月はもう毎週行こうと思ってます。いやもうてかできればねもうずっと毎週行き続けたいわ。というのはねほんまにもう最初から最後までずっとめっちゃ学びが多いんですよ。自分一人やったら絶対気づくことがなかったようなこととかも教えてもらえるし、いやほんまにかなりありがたいんですよね。で僕スケボー始めたからには絶対やりたいことがあるんですよね。でそれは何かっていうとスケボー動画を作るっていうことです。お金稼ぎのためにやるとかじゃなくてもうほんまに自分たちだけで楽しむために動画を作るっていうことをやりたいんですよ。だからもう完全に趣味です。こう自分が好きなバンドの曲に合わせてスケボーの動画を作ってみたいんですよね。なんせ僕音楽がきっかけでスケボー始めてるんで、だから僕よく音楽聴きながらこの曲絶対動画で使いたいって思いながら聴いたりとかしてますからね。そういうのもねめっちゃ楽しいんですよ。でもやっぱりそういう動画を作ろうと思っても一人で作れないわけじゃないですか。ずっとカメラを置いて自分だけを撮るとかってもうめちゃくちゃ動画として思んないわけですよ。だからスケボーやってる人の動画を撮ったりとか、僕もね撮ってもらったりとかしたいわけですよ。でそういうのを編集して動画を作るって感じですね。編集はもう普段からやってるから絶対できるし、もう必要なんはもうスケボー仲間とあとはねスケボー上手くなるっていうことだけです。やっぱり上手くならない限り動画撮ってもかっこよくないんで、それも僕スケボー仲間が欲しい理由の一つなんですよ。でもこれねスケボー続けてたらもしかしたら仲間めっちゃ増える可能性ありますね。いや僕 YouTube やってるっていうのもあるから、やっぱ YouTube やってるとかって言ったらもう基本的に興味持たれるわけですよ。だって YouTuber の人なんて周りに基本いないじゃないですか。かなり珍しいんで、やからねかなり人と仲良くなりやすいんですよね。とは言っても僕まだ YouTube やってることは言ってないですけどね。とりあえずそういう動画作れるようになりたいから練習もっと頑張ります。で僕全然スケボー系 YouTuber でもないし、今後も別になるつもりとかないんですけど、もしね僕の動画見てて、スケボーやってみたかった人とかいたらね、ぜひねやってもらえると嬉しいですね。もし僕の動画きっかけでスケボー始めたりする人とかがおったらそういう人とねやっぱスケボーやってみたいですね。もう全然東京とかでも行きますし、いや僕昔やってみたいことの一つやったから、この年になって始めてみたんですけど、初めて良かったですね。お金っていうのは未来に持ち越せるんですけど、興味関心って消費期限あるんですよね。だからやりたいなって思ってるうちにやった方がいいなって思うんですよ。もういつかやろうって思ってたら多分もう何もやらずに終わっちゃう気がするんですよね。別にやってみてやめる分には全然いいじゃないですか。僕だってギターとかね2回もやめてるし、でも僕はね昔からライブ行ってて思うんですけど、YouTube やり始めてからっていうのはやっぱライブもね見る側じゃなくてやる側にならなあかんなって思うわ。てか絶対そっちの方が楽しいんですよ。という感じでねほんまにもう生きるのを楽しむだけですね。そういう感じでこの動画がいいなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録してもらえたら嬉しいです。今週も人間お疲れ様でした。ありがとうございました。